これから、グラブに紐を通していくんですが、グラブはもう乾燥させております。乾燥の方法は以前と同じく、乾燥機を使って、乾燥させました。はい、乾燥しています。それでグラブに、紐を通していく前に先に、オイルを塗っていきます。はい。で、オイルは前も使った BBA のオイルを使います。はい、全体的に薄くオイルをなじませました。はい、でこれから、紐を通していくんですが、その前にグリスも入れるので、先にこういう親指と小指の紐を通してからここにグリスを入れます。はい、まず、この紐が全部通ったので、これからグリスを入れます。グリスを入れるところはだいたいこの辺ですね。はい、だいたいこんな感じに入れます。であとは、だいたい叩いたりすればこのグリスが馴染んで広がるので、あまり個人的には入れない方が好きなので、薄く入れて叩いて伸ばすという感じですね。はい、だいたいこんな感じでいいと思います。ではこれから紐を通していきます。ようやく。
とりあえずここを通し終えました。はい。久々にやったのでちょっと手こずりましたけど、途中からはやり方を思い出してスムーズにいきました。今回ここは、通さないので省きます。はい、とりあえずここまでできました。この次はウェーブをつけていきます。